植物に話しかけながら、これでいいの？いいよ。植物に話しかけながら水やるとよく育つって言うじゃん、うん、あれなんでかっていう持論なんだけど、うん、あのなんでだと思う？そこの根拠は分かりません。でもそれよく聞くよね、うん、音楽流すっていうかさ、うん、そうやって育てるみたいなのを聞くけど、うん、理由は知らん。これね、音楽は分からんけど、話しかけながら水やるとよく育つっていうのは多分、うん、話しかけながらやることによってちゃんと水やるじゃん、まんべんなく時間かけて丁寧に。でも話しかけながらじゃないと適当にちょちょらにやってしまう可能性があるじゃん。だからよく育つ可能性があるっていうだけだと思うんだよね。だから話しかけよう話しかけまいが全く同じ水のやり方したら全く同じに育つと思うの。そういう話どう？一理あるでしょ。だっけ？だから、方言が出たけど、だからちょちょらにやってる人を見つけて、適当に水やってる人を見つけて、お前明日から話しかけながらやれって言ったら、よ今までよりよく育つ可能性があるなって、そういう話だと思うんだよ。それは自分の持論？うん、おそらくそうだろうと。俺なんか科学的じゃないことあんまり信じないたちだから、うん、もし話しかけてよく育つっていうことが本当なのだとしたらそうじゃないかなと。じゃあ今私が言った、うん、音楽を聴かせるとっていうのは考えられる、うん、もしあるとすれば音楽のその波長みたいなのが何かに影響する可能性はあるから、それだったらロックはどうだ、クラシックはどうだ、ポップはどうだっていろいろ試す必要があると思う。俺はそれは別に調べようと思わないけどね。納得できそう？うん、あの実験がねえかな、うん、まああるだろうなとは思ったでしょ、うんうん、はい、以上です。何分？2分。